なるほど。今なんかみたいですね。モンテカルロ。サムクトンっていうかな。骨もラパラパですよね。結構長い混んでるんですけど、ここはあれですよね。換気ネットがないんですよね。換気扇が。これはおそらくなんですけど、高低差が結構あるんで、物理的に自然と抜けるんでしょうね。空気が。郵便局も行きましたね。あれ突っ込んだらね。だいぶ普通の道になってきてましたね。さあ、とっとっとっと。
こっからどうしよう。どうしようね。まあ、プラクティと芸術祭はもうこれで超えたと言っていいでしょうね。ねえ、どうしようね。学校って来たし、まあちょっとしかブラブラしましょうか。